イランメディアによりますと、イランの革命防衛隊は12日、ホルムズ海峡で無許可の航路を通ろうとした船舶1隻を攻撃し停止させたとした上で、ホルムズ海峡の封鎖も宣言しました。その後、もう1隻も攻撃して航行不能にしたと明らかにしています。一方のアメリカ中央軍は、この1週間で3回目となるイランへの空爆を実施していて、およそ140カ所の軍事目標を精密誘導弾などで攻撃したとしています。イランの革命防衛隊は、アメリカの同盟国であるヨルダンやカタールといった中東各国の基地も攻撃するなど、地域の緊張が高まっています。